吠えて困ってるだし、上の子も吠えちゃうんですもんね。そう上の子はちょっと怖がりで、こっちよりも今も来るときにもう車が止まるたんびにもう人の動き、車の動き、自転車の動き、全部こう乗り出してみるんですよ。上の子はそういうのはないんです。怖いんですね、じゃあ。例えば犬だけじゃなくて人に吠えることもあるんですけど、車が隣に止まって急に人がそこから出てきたりするじゃないですか、例えば、そういう時にだけど別に普通に歩いてる人には吠えたりはあまりしないんですけど、シチュエーションによってはそうですね。あとよく車乗ってると可愛いとか言って近寄ってくる方いらっしゃるじゃないですか。キャンピングカーに乗ってるんですけど、キャンピングカーも放し飼いにしてあって窓が目線の高さぐらいにあるので、そこからいつも外見てるんですよ。ああ、なるほどなるほど。でそこから見てると可愛いって来てくれる人いるんですけど、それにすごい吠えちゃう。苦手なシチュエーションがあるんですね。あとそういうキャンピングカーもそうですけど、キャンプが好きで、よくキャンプ場とかに行くんですけど、その時にもその周りに犬がいると吠えてしまったり、いなくても遠くでその犬の鳴き声が聞こえたりすると、それまでずっと静かにしてるんだけど、あとは最近もうテレビに動物、着ぐるみ着たキティちゃんとかああいう着ぐるみ着たやつもダメです。ガチャピンでお店の前によく陶器の犬とかあるじゃないですか。ああ、でも徐々にいいじゃないですか、きっと。0歳の頃から飼ってるんですよね。徐々に吠え始めて、下の子の吠える声がちょっと引き金になって吠え始めるみたいなところがあって、こっちは吠えてなかったんだけど、なんかそれに引きずられるように吠え始めて、今はどっちかっていうとこっちの方がひどい。4匹目なんですけど、水獣犬からこんな大興奮は初めてなんですけど、やっぱ犬は苦手だったよね。まあ癖はあるでしょうね。まあ癖を第三者に見てもらってそうじゃないですかって言ってもらうために来たようなもんだと思うので、正直自分たちで分かったら苦労しないですもんね。迎えた頃はどうだったんですか、子犬の頃は。ただおてんばでゲージから登って、外出たのがこの子初めてで、身軽ですね。すごい身軽です。もうパワーが有り余ってる。普通にこうやって名前を呼ぶと結構見たりするんですけど、その興奮しちゃうと全然。1回目のいけないの前の分に関してはママのこと見てちょっと言って反省してる風ですけど、2回目のいけないには全く反応してない。キョロキョロ見て、もう本当にすごい目がいいのか耳がいいのか、癖を見極めましょうっていうところにフォーカスしましょう。なんで我々飼うとこうなるのかっていうところですね。言って言えるのが触りすぎで、なだめすぎで、1匹目2匹目って子供がちっちゃい頃からずっと野球をしてて、その少年野球の手伝いとかで家を留守にしてたんです。結構ほったらかしにしてることがあって、結構俺たち夫婦としてはかわいそうなことをしてたんだと思ったんです。時期的にはそのフェーズによっては飼い方は変わってきます。連れて行くこともないし、亡くなった後ぐらい結構ね甘やかして育ってるのは確かに。なんかあとは今家に夫婦しかいないんで、子育ても終わって。見れる時間も増えて、一緒に行ける時間も増えて、特にこれ甘えっ子だって吠えるんだけど甘えっ子なので、可愛がりすぎ甘えっ子なのとわがままなのがちょっと混同しちゃってるんだと思うんですけども、吠える子ってただのわがままなんで、ぶっちゃけ言うとわがままな延長なので、少年野球やってたんですね、じゃあお兄ちゃんは。弟もやってて、なんか役員をやってたんで、常にこう出かける週末はいなかったんですよ。お父さんが昔子供の頃やって、お父さんの時代は厳しかったじゃないですか。スポコンじゃないですか。ご子息様の頃もスポコンです。結構でも真面目にやってたかな。そうですよね。厳しく育ったわけですよね。お母さんはどうなんですか。男の子供に対して。は厳しいです。子供には厳しく、犬にはもうまさにそれ。何が言いたいかっていうと、甘やかし。順を追ってお話しますね。子供たちに厳しくしてきたじゃないですか。それはそれでいい悪いとかの話じゃなくて、犬飼ってまで厳しくしたいわけないじゃないですか。反動は正直来てると思います。子供離れて、散々お母さんは教育に没頭してきたんで。男の子2人なんで厳しくした方がいいかなと思って。いや全然僕もそれがいいと思うんですよ。
まあ、それとは話は別として、犬飼ってまで、その思いで飼いたくないじゃないですか。まあ、反動で甘くなる人はめっちゃ多いんで、一定理解はできます。犬には甘いよね。すごい甘いです。まあ、せっかく、子供たち厳しくしたら、そのスキルを出せばいいじゃんって僕は思っちゃいますけど。いろいろね、ネットとかで調べると、なんか犬って、怒っちゃダメだとかいうのがよくウェブに出てくるじゃないですか。まあ、なんかしつけするのも褒めながらとかっていう。たくさん出てくると思います。でも、子供の教育にそんなあんま出てこないじゃないですか。まあ、いいとこ伸ばせとか、尊重しろっていう単語が出てきても、人間の子供のしつけで叱っちゃダメとか、あんまないじゃないですか。まあ、ほぼほぼ犬も一緒で、ちょっとそれは混同しちゃってる部分があって、そうなのかもしれないですね。叱らないで上手に育てられる人はそんないない。ネットで出てくるような文言につられて、じゃあ仕方ダメなんだって思うのは、そういうでも、この子は特にそう。そんな感じでそう。なんかやっぱ一番最後、一番手がかかない。本当に子供が2人家にいないんで、一番手をかけちゃう。まあでも言ってみたら逆に単純な話になっちゃいますね。パターン化されててあるあるですね。ダメよ。それはあります。今勝手に降りたじゃないですか。あれは僕から言わせれば、そうだろう、わがまま。こっちが指示もしてないし、絶対してほしくないのに勝手にピョンって降りていくのは、上位ランクのわがまま、もっと細かなわがままもある家の中で、そっち行っちゃダメだよっていうところに行くとか、今まであったと思うんです。でも、小さなわがままも許可してきたんで、基本わがまま体質になって、どうなるかっていうと、情報の取り入れ方がわがままになるんですね。理解なかなかできないかもしれないですけども、そうなると、さっきみたいに自分でピョーンって降りてみたいなのは、結構絶対ダメだねみたいなわがままで、そうなってくると、もちろん吠えるし、言ってもやめないし、みたいなすごい単純なロジック。理解して接し方を変えれば簡単に治ると思うし、でもそこが変えられないと癖みたいなのが出ちゃうとなかなかうまくいかない。要は家の中でそのわがまま認定する線引きが違うので結構許容してるんだと思う。例えばこう食卓で食べてる時にすごいねだってくるよね。ご飯の時にお座りして待てってするんだけども待てしないで食べちゃうよねとかから始まって、時系列で言うと一番長くて一番厄介なのはお散歩ですね。上のお姉ちゃんと一緒に2頭で歩いているとなるとわがままを抑制して正しく歩くっていうのは難しいので、それが30分1時間ってなると結構な分長い時間ずっとわがままを発揮させてるので、お散歩がわがままだと無理ですね。直すのはむずいですね。むずいというか、どっちが先か、卵が先か、ネットが先かってなると、わがままが先にあるので、吠える、だから確固たる理由があって、例えば人にこう怖い思いが急に現れるとか、犬に吠えられたとか、噛まれたとかっていう事象があって、吠えるようになったわけではなくて、対して理由はないのになんか知らないうちに吠えるようになったねというところがあるので、どっちが先かっていうと、吠える前にわがままが消えるので、どう直すっていうところを、吠えるところだけフォーカスして、テクニックで、例えばおやつ使ったりとか、逆に褒めたりとかっていうのを対応して直そうとしても、根本がそういうインプットをする体質、マインドになってるので、なかなか治らなかったりとか、ダメって言っても、お母さんの言うことはちょっと信用がないとかになっちゃうので、自分の我を通したいので、むしろ気持ちよかったりとか、対価を自分が得られて怖いなと思って吠えたら、絶対その人は去っていきますから、そうですね、そのシチュエーションでその人に対してアプローチはすいませんとか謝るだろうけど、自分の意味に対してダメだよっていうアクションはあんまり起こせないと思うので、こうスルーしちゃってると思うので、こっぴどく叱ってればまた印象は違うんでしょうけど、それが1日例えば100回こなした中にどういう印象を与えるかっていうところで、そんなに叱ってきてないと思うので、テクニック的なことで言うと、今日結構お父さんとお母さんに任せて座ってもらって、周りの環境をコントロールしなさすぎっていうのがあって、もっと多分お散歩とか、キャンプ行った時とかも一緒だと思うんですけども、
コントロールしなきゃいけない。この子に苦手だな、みたいなところを傍観しちゃって、結果吠えさせてっていうシチュエーション多分多いと思うので、本当例えば物理的に楽しそうに犬ウォッチングとか人ウォッチングしてるわけじゃないんだったら、そもそも窓開けないようにするとか、ここで言うと、下にこう、突発的に動く犬とか苦手なんで、もうちょっと下の子をこうセーブするとか、お散歩とかでもそうですね。出会い頭にもっと注意するとか、周りの環境のコントロールをもっと積極的に。なるべくそういうシチュエーションにならないように持っていった方がいいですか？例えばその犬が向こうから歩いてくるのが人間先見つけたら、はい、こう隠しながら。そこにフォーカスするのももちろん大事なんですけど、抱いてることが多分吠えるシチュエーションになってるような気がするので、だとしたら、抱かない方が良かったり難しいですけども、まあそれよりも吠えるシチュエーションよりも、普段の生活とか声掛けとか、なんでそういうことが起こっているのかっていうところの分析とか、お散歩の修正とか、その辺の方が断然近い。断然王道で近くて、結果吠えたりするっていうのは、もうこの真ん中の飼育を太くしてって、もうなんか減ってったよねっていうところの方が全然いいと思うので、あとは、確かに結構吠える、勘違いしているので、なんでそこまで勘違いするのかなっていうところを分析した方がいいかもしれないですよね。そんな吠える必要ないじゃないですか。ね。犬に会ったりすると、なんかしなくちゃっていうことに追われちゃって、怒ることをあんまりしないで終わっちゃったなみたいなことがあって、怒るってどこでそういうお散歩はじゃあどんな感じですか？昔はやっぱ上のお姉ちゃんの方が先頭を歩いてたんだけど、ここのとこ見てるとこっちが先に歩いてるから。そしたら、まずは、一頭一頭歩かないと厳しい。じゃあツインリードみたいな。もう無理です。無理です。はい。一頭一頭丁寧に歩かないと、ほぼ無理だと思いますね。そういう意味で吠え出したりとか、周りにこうちょっとでも迷惑かけ始めたら、そこは修正しないとまずいですね。子犬の頃に、まずは0歳の時に社会科を経験させるために、お姉ちゃんと一緒に歩かない散歩をほぼメインにしなきゃいけなかったと思う。めんどくさいから、そんな思考にならないっていうのは一定理解できるんですけども、僕は社会性をどう育むかっていうところに常々考えながら発信しているので、それ僕から言うと絶対ですね。絶対ですね。例えばお姉ちゃんがものすごいいい散歩してると、具体的に言うと、ダックスがこんな短い足で歩ける速度って人間の歩く速度もめっちゃ遅いんですね。なので、前を急がず、ゆったり、本当ゆっくり歩いて、周りの匂いを嗅ぎながら、妹がちょっと怖がってると待っててあげるみたいなことができるんだったら、お姉ちゃんと歩くのもありかもしれないです。いい影響しか与えないんだったら。でも、そうではなくて、妹がこう、初めて地面に降りて、怖いって思っても、まず進むと思うし、そうなると、ちょっと待ってって言ってるんだけども、人間がもう早くってせかすし、お姉ちゃんもせかすしっていう状況だと、いいインプットまずできないんですよね。景色ばっかり変わって、キョロキョロしてってなるのは、もうそれはしょうがないです。僕は思います。大したことないんですよ。言ってみれば、景色が変わっても、なんか出るわけじゃないんだけども、常々オーバーワークをしているので、不安な中、急いで歩いてるっていうのが現状だと思うんですね。そこをこう巻き戻して、そうじゃないよという社会経験ですね、をさせ方をするところからのスタートですね。そこからのスタートです。今は、近所を何しろこう落ち着いて尻尾をこう下げすぎず、情報収集をいいマインドでするような歩き方をするっていうところに集客して1ヶ月ぐらいで修正していってっていう感じですね。2回に分けて散歩もいい。そうなっちゃいますよね。必然的に時間があるようだったらそのぐらいはしてあげた方が、ずっとじゃないので、本当1ヶ月ぐらいで理屈を理解してもらって修正していけば。なんか私がこう知り合いとすごい喋ってたりすると立ち止まってお散歩、その時は声なんですよ。お母さんが無視してるからです。はい。あるあるです、それも。そうなんですね。はい。知り合いでこう仲良く喋ってると、落ち着いて、いくつか要素はあると思うんですけども、結構あるあるで、飼い主さんが緊張しながら歩いてると、人を見ただけで吠える犬がいるとするじゃないですか。飼い主さんと飼い主さん同士で話すると、犬は結構
そっちのけなんですよね。自分の犬はこうそっちのけじゃないですか。別にお母さんがこう気を張ってる状況じゃないので、なんか蚊帳の外で、じゃあいいわってなって、同じ刺激があっても、お母さんが肩肘張って、こいつらどうしようみたいな感じで散歩してるのと全く同じ刺激なのに、吠えないっていうのはシチュエーションが違うからっていうところと、蚊帳の外だから、トリガーを引かないからお母さんが。ダメよとか、こうリードを引っ張ったりして、逆にトリガーになって、あ、引っ張られた、吠えなきゃみたいなトリガーがいくつかあるんだと思うんですけど、全くそれもなしで、ポケーっとこう話してて、その会話の雰囲気が良かったりとか、で、長い時間共有してるから、相手の犬もちょっと暇だからポケーっとしてるっていうところが、いろんな要素があって吠えないので、技術的なことを言うと、ポケーっとあれでは吠えないです。携帯見ながら逆に行けないのかもしれないけど、そっちに夢中になって、散歩してた方が無視されてると思っていい？ケースとしてはある可能性はあります。細かな話してれば多分会話を続けてればもっとあるんだと思うんですけども、主軸はそこですね。思ってらっしゃるよりわがまま体質になっている。同じような子は結構いて、治るケースと治らないケースはあります。理解できるかどうかですね、この理屈を、コツをつかめるかどうかだと思います。夫婦で甘かったの。まあ、そうだと思います。ただのわがままだと思います。今まではこっちの方が忙しくて、なんか意外と見る時間もなかったんだろうな。最近ちょっと余裕も出てきたから、やっぱいる時間が多いと可愛がっちゃって、すぐこう抱っこして、で、来てくれるのが嬉しい。全然いいと思うし、スキンシップを取るのもいいと思うんですけども、わがままにさせるのと、可愛がるのとはちょっと違うと思うんで、イエスなのかノーなのか理解してませんよと、ダメだって言ってるつもりでも、こっち側に犬が勝手に捉えてますよ。なぜかというと、わがままだからですよっていう話です。グレーゾーンで伝えてると思うんで、もう分けて犬がわかる言葉で伝えてくださいっていう話ですね。家で関わり方とか、伝え方とか、触り方とか。触り方だとダメとは思わないでしょうね。すっごい吠えてたじゃないですか。人間で言うと、お兄ちゃんたちで言うと、例えば野球のね、友達とかに、なんかこう、言っちゃダメなことを言った時に、ダメだろって言いながらこうやってなぜなら絶対するわけないじゃないですか。似たようなこともおっしゃってるので、ダメだって伝えながら、一方で大丈夫よって伝えたいわけじゃないですか。犬怖くないよ。言ってる言葉と動作があべこべなんで、それは犬は理解できない。正直な俺も息子とかはそういう時っていっぱい叩いたりしてるんですけど。なんで、正直な話、引っ叩いた方が早いです。引っ叩けとはもちろん言わないけども、僕は結構ボディーランゲージ使いますね。嫌悪感伝えるときは、こうやって指先を使ったりとか、犬に関しても、伝わりにくいんだったら、真剣に叱った方が、言ってみれば得意なはずなんです。したいかどうかは別として、別なんですけども、表現をガラッと変えて、厳しくする必要もないと思いますけども、今曖昧だった伝え方は、もともとそういう伝え方が得意というか苦手じゃないと思うんで、ダメなものはダメだって伝えた方が、よっぽど褒める機会が増すし、なんだったら上手にできたら、今後一切叱る必要なんかなくなるし、そうですよね。今は勘違いしてるだけなので、